こんにちは、今日はモノラルの焚き火台についてご紹介します。こちらなんですが、モノラルの焚き火台は、こんなにコンパクトになって、すごい持ち運びに便利という画期的な商品です。で、気軽にアウトドアに持ち運べるようなコンパクトなアウトドア用品をたくさん作ってまして、そのうちの一つをご紹介したいと思います。まず焚き火台のフレームなんですけど、これだけですね。この部分を組み合わせて、でこの部分でロックをするという、すごい便利ですね。この土台に、別売りで売ってある焚き火メッシュというのをつけていきます。この大きさに焚き火台のこのメッシュの部分が入ってます。ちょっと開けてみます。はい、設営完了です。かなり簡単ですね。じゃあこれで実際焚き火を行ってみます。